ちの方からの施設の概要についてのお話をさせていただくと思ってるんですけど、まあ、この母体が先ほどの高砂の精神科を療法する診療所なんですけど、昔ですね、さんの方が精神科の病棟で働いている時に、そこで認知症の方々を見てたんですけども、そういった方々も適切な医療とか支援があれば地域が生活することができるんじゃないかという、昭和62年に開業したと。そこで医療も提供してきたんですけども、いろんな介護サービスの方まして、一般の認知症対応型デイサービスということで、平成27年5月じゃあ、始めたいと思います。皆様こんにちは。こんにちは。ただいまから、認知症の方ご本人やご家族、地域で認知症の方やご家族を支援してくださっている皆様と、岸田総理大臣との車座による意見交換会を始めさせていただきたいと思います。皆様お忙しいなご出席いただきましてありがとうございます。私は厚生労働省老健局長の中尾でございます。本日司会を務めさせていただきます。よろしくお願いします。それではまず最初に、岸田総理からご挨拶をいただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。今日は、車の中で座ってご挨拶をします。ちょっとお許しください。今日は本当に暑い中、皆さん方にこうして時間を取っていただき、お話を聞かせていただきますこと、本当に心から感謝を申し上げます。国会においては、この間までやっていた通常国会において、この認知症の方々が尊厳を持って、また希望を持って暮らすことができるようにということで、認知症基本法という法律ができました。この、法律の方向性に従って、この認知症政策、一層、進めていきたいと思って、いますが、そのためにも、こうした法律が、施行されるのに、先立って、来月には認知症の方ご本人ですとかご家族ですとか、さらには有識者の方々に参加していただきまして、会議を、スタートさせたいと思っています。そうした形で議論を深めたいと思っていますが、そうした政策を進めるための大きな柱は、まずは認知症に関する正しい知識と、そして認知症の方に対する正しい理解を深めるための普及啓発、そして認知症の方々ご本人による発信、これらが大きな柱だと考えています。ありがとうございます。群馬県、そしてこの伊勢崎市においては、今、このいった大切な柱、すなわち理解の促進と、そして普及啓発と、そして本人のこの発信支援について、認知症、ケアパス、これを分かりやすくまとめ、そして、群馬希望大使を任命される。こうした取り組みを進められているということをお聞きしましたので、ぜひ、この足を運ばせていただいて、直接皆さんからお話を聞かせていただこう、こうしたことで来させて、いただきました。認知症の方を含め、全ての方が生きがいを感じられる、多様性や包摂性を大切にできる、社会を、実現していきたいと思っていますが、そのためにも、この認知症の方ご本人、ご家族、また関係者の方々の声を、大切にしていかなければならないと考えています。今日は限られた時間ですが、ぜひ皆さん方がそれぞれのお立場で日々感じておられること、それから、さまざまな業務の中で考えられていることなど、思っておられることを
お聞かせいただきたいと思って来させていただきました。どうかご協力いただきますようよろしくお願いいたします。ありがとうございます。はい、それでは群馬県および前橋市の取り組み内容のご説明を始めさせていただきます。はじめに群馬県の群馬スにつきましてご説明を申し上げます。山本知事お願いいたします。それでは私の方からご説明を立ち上げます。今日わざわざ群馬県県庁までありがとうございます。で、マースを活用した地域の移動の未来という一応テーマでですね、群馬県が群馬スの取り組みをしていったその背景、これ少し3つの観点から少しまず説明させていただければと思います。スライドどうぞ。まずですね、一つ群馬県の大きな課題として中高生の自転車事故が非常に残念ながら多くてですね、1万人当たりの自動車通学事故件数は実は高校生も、中学生もワースト1ということで、これはまあ我々にとって大きな課題になっているということがあります。2つ目、次のスライドどうぞ。それからもう一つの課題、これ高齢者の外出機会の減少ということなんですけども、まあ、群馬県は自動車保有台数が県民1人当たりの自動車保有台数、まさに、全国でもトップクラスということもあるんですけども、これ自動車の保有の有無によって実は高齢者の外出率に大きな格差があるということが分かっていまして、やっぱり持ってない人はですねなかなか外に出なくなると、これも精神的にも実は体力的にも非常に良くない影響があるというふうに思って、おります。次どうぞ。はい、そこでもう一つの課題なんですけども、これ家計負担の増加ということなんですが、この自動車関係費の都道府県県庁所在市別ランキングというのがあって、これ前橋が全国3位の支出額ということで、まあ自動車の維持する関係費の負担が結構家計をこうなんていうか、プレッシャーを与えているっていう可能性もあって、これを見るとですね、まあ、前橋市が3番なんですけども、この下位にあるのが例えば東京とか大阪で、これを見るとやっぱりその公共交通が発達している都市部の方がですね、やはり自動車関連の支出が少ないと、いうふうに考えられています。次どうぞ。はい、で、まあ、こういう今の群馬県の課題、全体のこれ群馬県だけじゃないと思うんですけども、特に、まあ、みんながこう毎日の生活で自動車を活用している群馬県にとっては余計深刻な問題なんですけども、今言ったような問題意識から、まあ、こういう課題を解決していくためのですね、自家用車への過度な依存から脱却するということで、公共交通中心の社会の転換が必要だと、こういう流れで群馬線の取り組み、今群馬県が全力を傾注している力を入れている取り組みになっているということなんです。次のスライドどうぞ。はい、でここからちょっとメモを正確に言うために使わせていただきたいと思いますが、群馬スはですね、このスマートフォン一つで目的地までのルート検索から予約、決済までの手続きを、一括で可能とする交通系のアプリケーションです。ここでは、群馬スの機能をですね、大きく4つの観点から説明をさせていただきたいと思います。そこで4つですね。1つ目は多様な交通手段を見える化して、接続できるということです。バス鉄道だけじゃなくてですね、タクシーとか、シェアサイクルも検索することができると。目的地を入力すれば地域のさまざまな移動手段を組み合わせてそこに至る最適なルートを提示してくれるということです。2つ目、これはニーズに応じたさまざまなサブスクチケットが購入可能なことです。例えば画面真ん中の画像をちょっとご覧いただきたいと思うんですけども、15歳から22歳限定のバスフリーパスを販売していることをお分かりいただけると思います。3点目、このマイナンバーカードですね、マイナンバーカードを最大限活用することによって属性に応じた割引サービスを自動で実現することができるということです。まあ、この点については後ほどちょっとデモをご覧いただくとともに岸田総理にも提供していただきたいというふうに思っています。それから、マイナンバーカードに今関するいろんなトラブルが報道されてますけども、新規の取り組みにはそういうものはつきものだと群馬県は考えておりまして、群馬としてはデジタル技術を活用した行政を、まあ、推進していくという、まあ、強い決意のもとでですね、こういう課題を乗り越えてマイナンバーカードの利用を、さらに広げていきたいと考えています。この後、マイナンバーカードを使ったですね、この、割引サービスについてのデモをご覧いただきたいと思っています。それから4点目、丸4ですね、事業者を超えた共同運営によるデータ利活用の促進、というものがあります。で、群馬スにはさまざまな交通事業者に参画いただいていますけれども、この群馬スを使うほど誰がどこにどうやって移動したっていうデータが蓄積されていくと。で、こうしたデータによって今後の交通再編とかですね、より利便性の高い公共交通の実現に役立てることができるというふうに考えています。次のスライドをご覧ください。
はい、群馬市の今後の展開についてです。まずは県内全域への展開に向けて機能拡充と普及促進に全力を挙げると、まあ、これがもう最優先だというふうに思っています。それからこれまでの取り組みを振り返ってみるとですね、令和4年度までは先行実装として前橋市を中心に実施を進めてきました。で、令和5年度以降は前橋市以外の地域への展開も見据えてですね、前橋からバトンを引き継ぐ形で群馬県が進めていくということにしています。まあ、こうした県と市が密接に連携しながら取り組んでいく、さっき食事の時も総理も申し上げましたが、まあ、これもですね、群馬市の大きな特徴の一つになっています。今後の展開に関連して特に利用者の利便性を考えた時に、定額使い放題といったこのサブスクモデルの実現は非常に大事だというふうに思っています。交通モードをまたぐサブスクはまだ実は例が少ないということで、事業者間の合意とか利益配分など、まあ、いろんな困難はありますけども、群馬県としては引き続き、県内全域への展開に向けた、機能の拡充と普及促進に全力で取り組んでいきたいと考えております。次のスライドお願いします。最後に、群馬市によって群馬県に一体どんな変化が起きるのかということをご説明させてください。私は地域の人々の行動がガラッと変わるのではないかというふうに思っています。群馬市を使うことでこれまで知らなかった交通手段があることに気がつく人もいるのではないかというふうに思っています。で、属性に応じた割引を受けて思った以上に安く公共交通が使えることに驚く人もいるかもしれません。進行状況が可視化されるということで安心してバスが利用できるようになります。今まで以上に気軽に外出することができる高齢者も出てくるんじゃないかなというふうに思っています。実はですね、先日これもさっき総理に少しお話しましたけども、群馬スがない生活なんて考えられないとか、群馬スのおかげで外出できるようになったとメディアの取材に答えていらっしゃる前橋市在住のですね高齢者がいると、まあ、このことを私は知りました。で、群馬市の責任者である知事として、まあ、これほど嬉しいことはありません。こういう声も少し発信をしていきたいと思いますし、こういう人をですね一人でも、まあ、増やしていくことが大事だと、こんな思いで取り組んでいきたいと思います。今日もご覧いただいてますが、県庁の建物も今現在、大幅な改修を行っておりまして、まあ、ここも、このギンガムっていうこの空間もですね、人々の交流の拠点にしたいと思っていますけども、まあとにかく群馬県民、人々が安心して外出できる、交流することができるというのは、群馬県に大きな活力をもたらすというふうに信じております。続いて群馬市におけるマイナンバーカード連携の活用例として、前橋市におけるリマンドバスの市民割引サービスについてご紹介をさせてください。スライドお願いします。群馬市では前橋市民向けにリマンドバスの割引サービスを提供しています。市民であることがマイナンバーカード連携で確認されると料金が割引になるという仕組みです。で、群馬スとマイナンバーカード、それから交通系の IC の連携、そしてデマンドバスの予約方法について、動画をまずご覧ください。音声は AI でご説明いたしました。どうぞ。トップページのマイページからマイナンバーカード登録を選択します。マイナンバーカードにある4情報と連携するため、マイナンバー認証、マイタップを活用します。暗証番号を入力し、マイナンバーカードをかざすと、氏名などの情報が表示されます。内容を確認し、認証のため、もう一度マイナンバーカードを読み取れば、連携は完了です。続いて、交通系 IC カードとの連携です。今回は、Suica を使用します。Suica カードの裏面に記載された ID を入力し、Suica を登録をクリックすれば登録完了です。これで、マイナンバーカードと交通系 IC カードの連携が完了しました。続いて、デマンドバスの予約です。トップページのメニューからデマンド交通を選択します。予約するを選択し、出発地を選択します。続いて到着地を選択し、日時、人数を入力します。予約確定をクリックすれば完了です。
はい、ということでここからちょっとデモをやらせていただければと思うんですけども、はい、今日スイカカード2つ用意させていただいてですね、一応総理には前橋に住んでる人ということで役を演じてもらって、岡田さんは前橋以外のところに住んでる方ということにしたいと思うんですけども、はい、そこで今前橋で走ってるディマンドバスにはですね、決済機がみんな搭載されてまして、ちょっとその決済機を使って経験していただければと思います。はい、まずこれ決済機、降りるときに、実は総理が降りるときにこう運転手に言ってここにカードをかざしていただくということなんですけども、これでいくと普通の通常料金210円ということに今なっています。これちょっとこう決済210円です。金額をお確かめください。これでいいかな。これで総理にタッチしてくださいね。ここでちょっとタッチしていただきます。はい、少しもう大丈夫です。はい、ということでこれを見ると100円ということで、もうすでに市民割引サービスがここで自動的に行われていると思う、はい、ということですよ。はい、前橋に住んでおられる群馬県民です。はい、で次です。はい、岡田さんはちょっとよその方、前橋以外に住んでいる方ということで群馬県民。はい、それでこれ210円になっているので決済ボタンを押しますね。210円です。はい、そしたらここで、はい、ピーって今出ます。はい、210円。はい、ということで申し訳ないんですけど、210円ということで、はい、はい、なるほど。はい、こんな形で決済ができちゃう。はい、一つのそのスイカの方はマイナンバーカードと連携していると。マイナンバーカードと連携して、しかも前橋に紐づいているので、こうやってですね、行政の方からするとマイナンバーカードの属性に従ってしっかりこういう割引サービスみたいのを、なんていうんでしょうか、この中にこう組み込めるということで、これは非常に便利な仕組みになっていくんじゃないかというふうに思っています。いろいろマイナンバーカードについても大変なこともあると思いますが、ぜひこれ進めていただきたいと知事としても思っていますし、群馬県としてはですね、このサービス全国にないんで、もう全県展開することでですね、群馬県の公共交通をしっかりさせて、でもっともっと便利な群馬県を作ってですね、経済も活性化させていきたいと思いますので、ぜひ政府の方にも注目していただきたいと思いますし、応援もしていただきたいなと思います。はい、ということで時間が限られているのでちょっと短くやりました。はい、以上です。どうもありがとうございました。はい、それでは市長の代わりに報告させていただきます。市長の大野と申します。よろしくお願いいたします。私からはこの前橋で取り組んでいるアイタク、デマンド相乗りタクシーの政策、制度概要をご説明させていただきます。アイタクはですね、先ほどの知事のコメントもございましたけど、移動困難な方、高齢者の方、障害者の方、そうした方の外出の機会を増やしたいと、誰一人取り残されない、そういう社会を作っていく、そういう一つの施策として、既存のタクシーを活用した運賃補助サービスとして、平成28年から始めているものでございます。現在、登録者数が3万人おりまして、病院への通院であったり、買い物などに使われているというものでございます。このマイタクの支援の内容でございますけれども、運賃の半額、上限1000円までを補助するものでございます。ただ相乗りを促進したいということでございまして、お二人以上で乗車した場合にはお一人500円を上限に割引いておりまして、例えば3人乗ると1500円割引、4人乗れば2000円割引というようなこととしております。対象者としては高齢者、障害者、要介護者、妊産婦さん、さらには免許返納した方も対象にしているところでございます。平成28年にこの制度を導入いたしましたけど、当初はこれぐらいの紙の利用券を使っておりました。そうしたところですね、年間30万枚の紙の利用券が市内を流通することになってしまいまして、大変だという、そうですね、この利用券が30万枚市内を流通しているという状況になっておりました。で、それはやはりデジタル化が必要だという中で、平成30年にマイナンバーカードの活用というものを始めました。そして昨年度からマイナンバーカードへの一本化に取り組んだところでございまして、こうした取り組みが全国初での取り組みということで、昨年のデジタル甲子園のリスト部門の準優勝をいただいたところでございます。ありがとうございます。
で、このマイナンバーカードの一本化にあたってはですね、非常に丁寧に取り組んできたというところでございまして、令和2年から段階的に利用者の方々への周知啓発をしてまいりました。広報であったり、自治会を通じた広い周知に加えまして、利用者に直接アプローチする周知等を行いました。で、さらには市民の方が近くでもその登録移行ができるような市民サービスセンターでの出張申請等を行って一本化につなげてまいったところでございます。このマイナンバーカード活用の効果でございますけれども、一つにはマイナンバーカードそのものの取得促進につながったというところがございます。1年前は前橋も 45% 程度、全体で見ればですね、ただマイナビ利用者に限って言えば 85% の方が取っていたということで、非常に大きな利用がマイナンバーカードの取得促進につながりました。また事務負担、費用の軽減というのは非常に大きなもので、先ほどのカード30万枚の流通がなくなったということと、そのカードを年度当初にお一人お一人にお配りするための294円の郵送費もこれがゼロにもなったと、これは非常に行政的には非常に大変だったというところでございます。また利用者の方からも非常に好評でございまして、マイナンバーカード1枚であればそれでタクシーに乗れる、非常に利便性が上がった、ある方からはですね、このマイナンバーカードが1枚でタクシーに乗れて、将来的に保険証と一体になるのであれば、それで病院に通院して診察まで受けられる、そこまでなると便利だよねというのを当初からお声があったというところでございます。で、このマイタク非常に成功していると私たちは自負しておりますが、そのポイントとなったのは、利用者である市民、有効者であるタクシー事業者、そしてサービス提供者主体である前橋市役所のステークホルダー全体がですね、メリットを享受できる DX が実際にできたというところでございます。利便性の向上、そして事務負担の軽減で、それに加えまして市民の方の外出機会の増大ということで、市民の方の生活の質の向上、ウェルビングの向上にもつながったというふうに捉えてございます。で、今後の展開でございますけれども、このマイタクが完成したとは我々はまだ思っておりません。これからマイナンバーカードにさまざまな情報、属性が紐付いていったときにですね、その情報を使って、グンマースと全く同じ発想でございますけれども、例えば車椅子に乗っている方がタクシーを呼んだときに、当然車椅子に対応したタクシーが来てもらわなきゃいけない。さらには介護サービスとの連携と割引といったところまでやっていく。でさらに多分野との連携ということを考えると、移動の先にある商業であったりサービス業との連携といったところも考えていかなければならない。これはまさにグンマースの思想そのものでございますので、グンマースと一体的にこれを取りより改良して改善していきたいと考えております。もうすでに一部の地域の横展開が進んでおりますけれども、やはり前橋群馬県でこの取り組みをさらに高度化していって全国に広げていきたいと考えております。ここまで私から制度概要の方についてご説明を差し上げましたけれども、ここからはマイタクの登録手順と技術面について、前橋を拠点にマイナンバーカードの利活に精力的に取り組んでいただいているトピックの小林理事長の方からご説明させていただきます。ご紹介預かりましたトピックの代表理事をしております小林と申します。私ども設立以来ですね、ひたすらマイナンバーカードの利用ということを国の方針に沿ってですね進めてまいりました。今回ですね、マイタクということでサービス説明させていただきますが、先ほどのグンマースの中のマイナンバーカード認証の機能も弊社の方提供させていただいているというところでございます。技術的なところをちょっとご紹介させていただきたいんですけれども、マイタクというのがですね、実はマイナンバーカードの IC チップの中にあるJPKI といわれる公的個人認証の領域と空き領域と、実は両方を使っているハイブリッドモデルとなってございます。空き領域の方に市民アプリという器を書き込みまして、その市民が本当に対象者かどうかというこの資格確認をマイナンバーカードの JPKI で行うと。で、なぜですねこの空き領域を使っているかというと、実は平時ですね、この読み取り機がですね、オンラインにつながってない状態で運行できるように工夫がされております。で、なぜ読み取り機がオンラインにつながってないかというとここになるんですけれども、マイタクの導入当時ですね、実は山間部まだ電波が届かないエリアがありまして、タクシー走っていた時にですね、電波が届かないので使えませんとは言えないので、オフライン、インテンポがないところでも使えるのを設計していたという点と、もう一点がですね、前橋市内にタクシーが325台ございまして、そこに通信
費を乗せてしまいますと、その積算だけでもですね、月額結構なランニングコストがかかってしまうといったところで、月額の運用費を下げるという観点からもオフラインにしております。でその読み取り機がタクシー事務所に寄稿いたしますと、事務所の Wi-Fi につながって一日分の運行データがサーバーに上がると、まあ、こんな仕組みを取っているハイブリッドモデルでございます。で資格登録をするために、毎択1回だけ空き領域にカードに情報を書き込むためにですね、来庁いただく必要があるんですけれども、今前橋市役所の1階でこういった形で登録という事務所でございますけれども、来庁いただくのは最初の1階のみです。年次の資格更新とかそういったものは全部オンラインで行いますので、1回だけの来庁で済みます。それから何らかしらの形で引っ越したとかですね、要件が変わって資格が失効するような場合にも、オンラインでですね、ブラックリスト方式で資格を弾くことができるというような仕組みも持ってございます。乗る時の処理、この後ですね、総理の方にも下でデモをご覧いただきますけれども、市民の方にやっていただくのは読み取り機にマイナンバーカードを1回ピッてかざすだけ、1回だけでございます。それからですね、市民の作業、それからドライバー様も最近高齢化していることからですね、操作を簡便にしなければいけないということで、操作を1回でも減らすということで、市民ドライバーの方にも簡単に使っていただけるような仕組みといったことを心がけております。でですね、おかげさまで毎宅大変好評いただいておりまして、今前橋から始まったんですけれども、全国横展開が広がっているということで、いろいろマイナンバーカードに関する話題ございますが、我々カードそのものはいいものだと思ってございますし、それによって市民サービスができる、こういったいい仕組みもできるということを今後もですね、ずっと実証していきたいというふうに考えております。でここからは少し画面の内容細かいんですけれども、順番に説明させていただきます。市民、最初にですね、先ほどの窓口があったところに来ていただきまして、マイナンバーカードを持ってきていただきます。ここでカード AP と呼ばれる空き領域の方にアプリケーションを書き込む作業になります。で、カードリーダーの方にこうカードを置きますとですね、最初にカード AP というものが書き込まれます。ここに前橋カード AP と書いておるんですけれども、前橋系カード AP というものを書き込みますかという画面になりますので、実行というふうに押しますと、先ほどの空き領域のところにですね、まず器が書き込まれます。カード AP という器だけが書き込まれます。その後に登録システムでマイナンバーカードのことを登録ということでボタンを押しますと、公的個人認証の電子署名の方のパスワードですね、求められますので、このパスワードを入力いただきます。そうしますとカードの中にある住基の情報、住所とか氏名とかの情報をまとってきまして、ここに登録されて、その人が前橋市民であるということとか、生年月日の方から年齢の要件ということを確認をするといったことで、登録ということが行われまして、ここで要件を登録いたします。そうしますとですね、登録が完了しましたということで、空き領域に市民を確認した状態での毎宅を乗るためのアプリケーションが書き込まれるというような流れになってございます。で先ほど大野副市長の方からタクシー事業者市役所でも全体が DX になっているというお話がございましたが、ちょっとだけご紹介させていただきます。タクシー会社の方は、1日分の運行データが終わりますとですね、事務所に寄稿しますとデータがサーバーに上がりまして、こういった形で1日ですね、どんな ID の方がどこからどこに乗ったっていう発着地点まで含めた形での履歴が電子化一覧的にされてきます。でこのデータをもとにですね、市の方に補助申請のですね、書類まで全て出せるような形でシステムが組まれてございます。でそれを受け取りました市役所の方は、どこどこタクシー会社からこういう履歴が上がってきて、こういう補助額が上がってきますよということが全部画面で見れますので、このまま確定処理をしていただくことで補助金を払うことができるというような形でですね、もう全てが電子化で一本的に処理できるような全体の DX というような設計になっているというようなところでございます。ということで今日はですね、この読み取り機とですね、登録いたしましたデモの IC カードを用意してございます、マイナンバーカードを用意してございますので、この後下の方でですね、ご覧いただければというふうに思ってございます。はい、はい、どうもすいません、
行います。画面の顔認証を行うボタンを押してください。では画面上部のカメラに顔を向けてください。はい、で顔認証が始まりまして、でですね、こちらの顔認証がマスクや眼鏡をしていても可能となっております。でこちらが各種同意画面になりまして、まず過去の診察の内容や薬の情報を医師や薬剤師が見られるようにするか選択する画面となっております。よろしければ同意ボタンを押してください。で続きまして、こちらは40歳以上の方を対象に過去の検診の内容を医師や薬剤師が見られるようにするか選択をする画面となっております。こちらもよろしければ同意するボタンを押してください。以上で本人確認が終了となります。この後も高額療養制度をご利用の方は画面の案内に沿って操作をしていただくようになっております。じゃあ以上で終了となりますので、マイナンバーカードをお取りください。それでありがとうございます。はい、ご体験いただきありがとうございました。それでは岸田総理よろしくお願いします。はい、まず山本知事をはじめ、群馬県の皆様におかれてはこの会議を初めて、地方開催に際し、多大なご尽力を賜り感謝を申し上げます。本日も有識者の皆様から活発なご意見をいただきました。本日体験した公共交通をはじめさまざまな分野でマイナンバーカードを活用した優れた仕組みができつつあります。河野大臣、岡田大臣は、関係省庁と連携してこの流れをさらに加速化するため、11分野におけるカタログを考慮し、ガバメントクラウドでのシステムの標準化に取り組みつつ、デジタル田園都市国家構想交付金による財政的支援等により優れたサービスやシステムの横展開の促進に取り組んでください。合わせて尾身総務副大臣は CTDX の全国展開に向けマイナンバーカードを活用した自治体フロントヤード改革について強力に進めてください。中谷経済産業副大臣はデジタルライフライン全国総合整備計画について新たに先行実施として河川上空でのドローン航路の設定、一般道における自動運転支援道の設定、高速道路の自動運転車用レーンの東北道等への展開等について来月をめどに中間取りまとめを行ってください。清水国土交通政務官は地域の公共交通リデザイン実現会議においてデジタルを徹底的に活用し、教育や福祉をはじめ多様な関係者による連携協働を加速化させ、交通のリデザインと地域の社会的課題解決を一体的に推進する取り組みを進めてください。最後にデジ連甲子園については、今年度はデジ連甲子園2023として年1回の開催とし、本日ここに開会を宣言いたします。岡田大臣は地方自治体および民間企業等からの募集を8月中に開始するよう準備を進めてください。今後の政府一丸で自治体と連携してデジタル田園都市国家構想に基づく地方のデジタル実装に向けて取り組みを進めていただくようお願いをいたします。